温泉の里 温泉の里でいいのかな、読み方。龍泉の州に行く、帰化聖夜の巡礼が幕を閉じ、無事勝利を収めたカチーナ、彼女は先人たちと一緒に、旅順者の戦争に参加することとなった。その後、村に龍泉の州の集落に行こうと誘われた。なんか田舎のさ、道路とか行ってると、こういうなんとかの里みたいな、書いてあるとこあるよね。それを思い出すわ。田舎によくある。なんとかの里って書いてある。あれ何なんだろうね、実際。よく見かけるけど。ここにも、ここも、あれかな？さっきのとこと同じ感じかな？あれ？違うか。なんか戦争のあれに選ばれたあいつかと思ったけど違った。いつになったら戻ってくるの？会えて嬉しい。何？ 会えて嬉しいわしか返してくれなかった。おお。そこワークポイントだね。リゾート地っぽいね。戦闘が終わった後の温泉は最高だって。あなた、お酒を一本持ってきてちょうだい。一本で足りるのか？二本持ってこよう。夜まではまだまだ時間があるからな。この後、黄金の夕暮れに行かないか？これでこそバカンスって感じ。素敵ね。賑やかだな。モアラに何かお祭りでもやってるのか？毎日をお祭りのように過ごすっていうのが私たちのモットーだよ。毎日が祝うべき日なんだ。あちこち見て回らない？案内するよ。どこから行こうかな。なんかこのパリピの集落じゃない。花歌レコード、コロンチェ広場選択肢はいっぱいあるけど、やっぱり一番のおすすめはここの名物かな。もちろん温泉だよ。天然温泉は体にいいから、ゆっくり浸かるとぐっすり眠れるんだ。おい、まさか一緒に入るのか？恥ずかしがらないで。ほら、着替えに行こう。ムアラニー、神の目そこについてんの？お手やおばさん。おばさんって呼ぶなって言ってんでしょ。そんなに老けて見える？一応声はちょっとおばさんっぽい声優さんを起用したの。この二人を天然温泉に連れて行こうとしてるのね。うん、紹介するね。こっちは旅人で、隣の小さい子がパイモン。二人とも灘に来たばっかりだから、ここの風習を体験してもらおうと思って。よろしくな。はじめまして、私はアテア、ムアラニのお隣さんよ。今回の帰化聖夜の巡礼じゃカチーナに負けたんだって？あとちょっとで勝てたって。ほんと悔しいな。でもカチーナちゃんに負けたのは仕方ないって思うよ。あの子すごく強いもん。そんなことより、温泉温泉。アティアさん、一緒に入ってくるから、また後で。旅人とパイモンに水着を選んであげないと。あ、そういえばお店にちょうどいいのがあったな。ちょっと待ってて。
待ちなさい。温泉のルール、まさか忘れたわけじゃないでしょ。え、何のルールって、もしかしてルール？温泉に入るのにルールなんてのがあるのか。外から来た人はそのまま天然温泉に入っちゃいけないの。まずは人工温泉で試練をクリアしてちょうだい。試練？そんな怖いものじゃないの。簡単に言うと、天然温泉の水温はちょっと高いから誰でも耐えられるわけじゃないの。前に旅の人が火傷したことがあって、それでこういうルールが生まれたんだ。外国の人はまずは比較的ぬるい人工温泉を試して、慣れたら天然温泉に入れるってね。でもアテアさん、そこまで厳しくしなくても大丈夫じゃない。この人たちは強いし、あの程度のお湯大したことないと思うけど。温泉をなめるやつはみんなそう言うけど、気をつけた方がいいと思うわよ。最近の天然温泉は安定してないの。アビス侵入の兆しかもしれない。ちょっと危なそうだな。実はオイラってそこまで強くないし、気をつけた方がいいと思うぞ。用心するに越したことはないわ。私がいる限り危険な目に遭わせたりしない。ムアラニ、まずはお客さんたちには人工温泉に行ってもらいましょう。はいはい、そうするよ。いい子ね。言っとくけど、小細工は通用しないわよ。後で人工温泉も見回りするから、もしもあんたの姿が見当たらなかったら、もう家で料理を振る舞ってあげないから。え、てかアテアさん、神の目持ってんだけど、炎幻想？分かってるってば。そういえばアテアさん、体の調子はどう？だいぶ良くなったわよ。じゃなきゃこんな人数の面倒を見る余裕なんてないでしょ。こーら、チビども、温泉で遊ぶなって言ったでしょうが。やばい、あのうるさいおばさんがまた来た。逃げろ。待ちなさい。今日こそ説教してあげるから。元気なやつだな。おばさんは龍泉の州では知らない人がいないほど伝説級にすごい人なんだよ。私がコメを手に入れる前からおばさんは有名な選手だったの。龍泉の州には温泉が大好きな女性がいて、よく温泉の集まりを開いてるってみんな知ってるよ。で、この集まりに参加した人を戦友って呼んでるんだ。リリュウとかケウラニ、フィチャマとか、みんな尊敬されてる選手だよ。あ、エンジン様もそう。ここで暮らしてたらオイラも毎日温泉に入れそうだな。それでそれで。うん、でもね、ある戦闘でアテアおばさんはアビスの魔物に腹部を貫かれたの。救援が間に合ったおかげで命に別状はなかったけど、もうこの先温泉には入れないって医者に言われたのよ。入れなくなるの？お湯に浸かるとアビスの力による臓器の侵食が加速して命が削られちゃうんだって。それはそれは。そんなにひどい傷を負ったのか。道理で体に傷跡があるわけだ。でもそんな温泉に入っていいの？アビスの侵食が進むの？一見わからないよね。アテアおばさんは怪我の話なんてしたことないし、なんか子供とかが溺れて命がけで助けに行くような展開になりそうな気がするよな、アテアおばさん。それにたとえ自分が入れなくても、もっとたくさんの人に温泉を楽しんでもらいたいって、おばさんはここ数年ずっと人工温泉を掘り続けてるの。これも尊敬してる理由かな。さて、この話はここまで。温泉に連れてってあげるね。もしおばさんが先について、私たちがいないのに気づいちゃったら怒るよ。どこまでやろうかな。人工温泉に行く。
なるほど、いいアイディアだね、気に入った。ちょっとアーカイブ開けとこう。